レムは知っています。スバル君がどんなに先の見えない暗闇の中でも手を伸ばしてくれる勇気がある人だってこと。スバル君に頭を撫でられるのが好きです。手のひらと髪の毛を通してスバル君と通じ合っている気がするんです。スバル君の声が好きです。言葉一つ聞くたびに心が温かくなるのを感じるんです。スバル君の目が好きです。普段は鋭いんですけど、誰かに優しくしようとしているとき柔らかくなるその目が好きです。スバル君の指が好きです。男の子なのに綺麗な指をしていて、でも握るとやっぱり男の子なんだって思わせてくれる強くて細い指なんです。スバル君の歩き方が好きです。一緒に隣を歩いていると、たまにちゃんとついてきているか確かめるみたいに振り向いてくれる、そんな歩き方が好きです。やめろ。スバル君の寝顔が好きです。赤ん坊みたいに無防備で、まつげなんかちょっと長くて、頬に触れると穏やかになって、いたずらで唇に触れても気づかなくって、すごく胸が痛くなって好きです。どうして？スバル君が自分のことを嫌いだってそういうのなら、スバル君のいいところがこんなにあるってレムが知っていることを知ってほしくなったんです。そんなものはまやかしだ。お前は分かってないだけだ。自分のことは自分が一番よく分かってる。スバル君は自分のことしか知らない。レムが見ているスバル君のことをスバル君がどれだけ知っているんですか。どうしてそんなに俺を。俺は弱くてちっぽけで、逃げて、前の時も同じで逃げて、それでもどうして。だってスバル君はレムの英雄なんです。あの薄暗い森で自分のこともわからなくなった世界で、ただ暴れ回ることしか考えられなかったレムを助けに来てくれたこと、目を覚まして動けないレムを、魔法を使いすぎて疲れ切った姉様を逃がすためにおとりになって魔獣に立ち向かっていってくれたこと、勝ち目なんてなくて命だって本当に危なくて、それでも生き残って温かいままレムの腕の中に戻ってきてくれたこと、目覚めて微笑んでレムが一番欲しかった言葉を、一番言って欲しかった時に一番言って欲しかった人が言ってくれたこと、ずっとレムの時間は止まっていたんです。あの炎の夜に姉様以外の全てを失ったあの夜から、レムの時間はずっと止まっていたんです。止まっていた時間を、凍りついていた心を、スバル君が甘やかに溶かして優しく動かしてくれたんです。あの瞬間に、あの朝にレムがどれだけ救われたのか、レムがどんなに嬉しかったのか、きっとスバル君にだって分かりません。だからレムは信じています。どんなに辛く苦しいことがあって、スバル君が負けそうになってしまっても、世界中の誰もスバル君を信じなくなって、スバル君自身も自分のことが信じられなくなったとしても、レムは信じています。だって朝も夜もレムを救ってくれたスバル君が本物の英雄なんだって。今日だけ頑張っても誰も救えなかった。レムがいます。スバル君が救ってくれたレムが今ここにいます。何もしてこなかった空っぽの俺だ。誰も耳を貸してなんかくれない。レムがいます。スバル君の言葉なら何だって聞きます。聞きたいんです。誰にも期待されちゃいない。誰も俺を信じちゃいない。俺は俺が大嫌いだ。レムはスバル君を愛しています。俺なんかいいのか。スバル君がいいんです。スバル君じゃなきゃ嫌なんです。空っ
歩で何もなくて、そんな自分が許せないなら今ここから始めましょう。何を？レムの止まっていた時間をスバル君が動かしてくれたみたいに、スバル君が止まっていると思っていた時間を今動かすんです。ここから始めましょう。一から、いいえ、ゼロから。一人で歩くのが大変ならレムが支えます。荷物を分け合ってお互いに支え合いながら歩こう。あの朝にそう言ってくれましたよね。かっこいいところを見せてください、スバル君。レム。はい。俺はエミリアが好きだ。No, God! No, God, please, no! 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 No!